どうも、潜入オイリです。今回はすごいですよ。今回の潜入先は堺にあります野村さんという熟練の研ぎ職人のもとへ行きます。熟練といってもこの道64年以上という本当にものすごい方なんですね。で、ここで堺の包丁について一度振り返ります。ご存知の方は多いと思うんですけど、堺の刃物は分業制です。鍛冶、研ぎ、絵付けと包丁が出来上がるまでに何人もの職人を得て一本の包丁が出来上がるんですね。だから堺の包丁が品質がいいと言われるゆえんはそこにあって、一つの仕事を極めた職人たちが切磋琢磨し合って最高の一本を作り上げるんですね。前回の動画では鍛冶屋への潜入などを行ったんですけど、今回のテーマは研ぎです。研ぎをテーマにした企画です。研ぎの現場風景はもちろんなんですけど、野村さんの人柄、そして始めたきっかけやなぜそんなに元気なのかなどなど盛りだくさんの内容となっておりますので、ぜひお楽しみください。で、この動画ですね、約2時間という長尺動画になっていますので、お酒でも飲みながらぜひ楽しんでいただけたらと思います。それでは本編へどうぞ。今うちは研ぎが専門やけど、はい、研ぎの一番研ぎだけでも工程が20いくつか30ぐらいあるけど、はい、その工程の今一番最初1回目30ほど工程のあるうちの今一番最初のを今やってる。荒研ぎってやつですね。そうそう。今平だけ磨いたからね。はい。1時間に1回ぐらい石叩かんとあかんからな、見えなくなるから。なんかこの叩く作業ってなんか名前ありましたよね。これは石を叩くんで、石叩きとかね。はい。こう叩いて目入れるから、まあ叩きっていうよな、普通我々。それを入れることによって研磨力が増す。そうそうそう。なるほど。こういう目が入ってるでしょ。はい。もうこんなになったらもう研磨しにくいのよね。はい。だからこれぐらいになるとまたこういう目を叩いて、はい。一応目立て、ヤスリの目立てと一緒で、はい。こう引っかかりやすい方がいいからね。ああ、なるほど。ありがとうございます。どんな砥石使ってんの？砥石僕30個ぐらい持ってて、天然砥石も人造砥石も両方使う。両方使ってます。研ぎにくいけどやっぱ天然の方がええよな。そうですね。はい。切れ味はね。何が大変ってやっぱりメンテナンスでしょうね。そうそう。ちゃんとやっとかんと形整えられへんし。牛刀なんかはな、はい、ちょっと振ってる方がいい。ああ、丸くするために。これでも片刃はベッとしのぎとかつけんとあかんからな。もう振ってたら全然しのぎとかうまいことつけへんわ。はいはい。ありがとうございます。本当に。ありがとうございます。ちょっともしかしたらまた来るかわかんないですけど。野村さん、この砥石変える時も一人でやられてるんですか？いや、一人では、そうですね、若い時はな、はい、一人でできたけどな、はい、もう今一人で偉いから、若い子2人ほどはい、その時だけ頼んでるよ。なるほど。
子供が学生の頃は子供に手伝わすんやけどな、みんなはい手伝ってほしい頃子供手伝ってくれへんやろそうですね一人ではもうとても無理やな。この下にこういう泥ヘドロっていうんかな、はいが溜まってますもんねドラム缶一杯ぐらい溜まって、はいそれ出すのが深いからね、はい一人では腰痛めると思う、うん出すの。野村さん今年でおいくつですか？もう82やで、 82。うん、すごい。てか僕一番はい都議の業者で一番年上、知らん間に一番年寄りになった、はいあ、今までなんかお弟子さんとかそういうのっていたりしたまいやした弟子はねよく来るけどね、はいもう教えるのにやっぱり10年ぐらいかかるや。あはいほんでその間こっちが手取れるやろ。そうですねだからもう断ってんねん23年修行させてくれへんかとか、ね、あほんでどこの問屋さんでも何年間か修行させてくれて来るんやけども、はい断ってんの。そうなんですね問屋さんも僕もう何年先に辞めるかわからんや、はいほんでなくなるやろ。はいだからやっぱ問屋さんも危機感持ってるやんな、はい作ってくれる人がおらんかったら、はい間違いなく商売しようと思ってもな、はい品物なかったら。そうですねだから野村さんのとこに弟子作れへんのやったらうちからうちの子弟子教えてくれとか、はい毎年言われてるよ、そういうのは。そうやですごくほんで正直言うてな、はい我々職人やんか。はい職人もね儲かってたらね、そんなん問屋に言われんでも弟子作ってるよな、はいもう問屋だけが儲けててな、はい職人さん泣かすからな。そうですよね職人がみんな子供さしてへん。はい僕ここ独立した時って組合に入るよ、刃物協同組合って組合があるね、はい鳥の組合がはい130件あったんやで。そうなんですそんなにあったんですか？僕今だって入った時もう10、20ぐらいじゃないですか？もう今20件ほど。そうですよねだから僕がそれその50年前の話やで、はいその時僕組合員入った時組合員がそんだけあったよ、120何件。それが減った理由っていうのはやっぱり儲からないからですか？子供がみんなしてないから。ああなるほどほんでこんなん他人さんってほとんどないやろ。はいほとんど親子代々続いてきてるはい仕事ですよ、そうですねほんで今はまあ子供も1人とか2人やからな、はいその子がもう嫌って言ったらもう後取りはないやんか。そうですねほんでも僕らの子供の時言うたら67人子供どこの家でもうん当たり前に67人子供産んでたもんな。そうですね昔はそう聞きますね、親がそれがな1人ぐらい後継ごうて継いでくれてたからずーっと何百年ってつながってきてんやけど、うん今の親言うたらもう子供な1人とか2人そうですね子供いないとこもあるし、はいだから余計よな。そうですねほんで子供がおってももうみんな子供後継いでないよな。そうですねあまり聞かないですねもう2軒だけが後継いでる。はいこれもう継いでないよみんな。うんなるほどもうみんな子供サラリーマンしたりはいなんか他のことしてるよ。そうですねちょっと寂しいですねてかこんな仕事見たらしないよな子供も、そうですね中川さんもおっしゃってまし朝から晩までなたはい時間で稼いでんの。うん僕らの頃やったらもう土曜日曜祭日関係なしにはい仕事をして時間で稼いでんやろ。はい
僕はこの辺やったらこっちサラリーマン群や銀行とかいろんな通りね、はい、ここ駅やからみんな通りますよ、サラリーマン。はい、5時頃こうサラリーマン帰っていきますよ。はい、僕らそっからまだ4時間半日ぐらいするんやもんな、ね、うん、それで時間で稼いで、そんなもうサラリーマンみたいに5時やから終わります言ったら、食べていかれへんし、はい、子供も学校行かされへん。はい、そうですね。そんなやったからね、はい、子供がしないねんね。ほんで卸屋さんは儲けてんねんで、みんなどことも、もうほんで問屋は職人バカにしててな、はい、予想こんな値でしてるから、はい、この値でしてくれるか、これでしてくれるんやったら仕事を持ってくるけどって言うて、値段を勝手にな下げていくやつ。はい、ほんなら職人仕事なかったらやっていかれへんからね。そうですよね。その値でしますよって、はい、勝手に値段をさ賃金下げられる。なんかそこの卸屋さんとのバランスをちょっとおかしいですよね。それが今ちょっと職人が減ってきてるからな、はい、問屋さんは別にそう減ってないから、はい、息子も後継いでる。そうですね。だから今はちょっと職人さん欲しがってる方やから、今はそんな変な値下げ言うてきたらもうしませんってなるんで、はい、僕らでももしこんな値でしてくださいって言われたら、はい、もう他でやって、そんな値でやるとこがあったら、もう他でやってやって言うて断るけどね、そうですね。我々職人の方は問屋がこれを研いでって持ってこんことには、はい、仕事しようと思っても研ぐもんがなかったらできへん。そうですね。ほんで職人って弱いんで。はい、なるほど。あれですね、堺ならではですね、その分業制だからっていうのがあって。やっぱ我々職人は正直言うて、ああいう卸屋さんからすると職人バカにしてる。ほんでも今頃になって慌ててな、はい、職人がおらんようになってな、はい、慌ててるけどもう遅いわね今頃。だから今な卸の問屋さんがな、自分のとこで工場作ってね、はい、自分のとこでこういう研ぎを始めてる。もうそういうとこが多くなってるね。じゃあもうこれからそういう人が増えてきて、そうなるよね。そうなるかもしれないですね。問屋さんも職人がおれへんからね、はい、商売になれへん人おらんから、はい、だからもう自分のとこで職人をね、修行。なるほど。で自分のとこで工場作って、はい、研ぎしてるとこがもう10年前ぐらいまではそんなんゼロやったんやけど、はい、もう5、6件あります。やってるの、自分たちで。いやー、だからそういうとこがな、僕とこらに3、4年でもちょっと教えてってするの。ここうまいこと言ってへんだけどどないするんですかって聞いたら、はい、それは教えてる。ああ、なるほど。それでも組合員はさ、野村さんそんなん教えたら自分の首絞めるようなもんやから教える時やって言うけどな、はい、もう僕うちはあそこにもおらんしな、はい、別に聞きに来たら容赦なく教えるけどな、はい、今これ荒研ぎしてるんですか。はい。鍛冶屋できた時は鍛冶屋さんではほらこんなに厚みがあるやろ。厚いですね。な、はい、これを今薄くするのにね、はい、それでこんなになってたら偉いから、はい、このコテを利用してね、はい、全施設やけどね、はい、このコテを利用してこの刃の厚い分をこれを利用してこう刃を薄くして、これ荒研ぎというんで、はい、まだ最初の工程やな。はい、
関西の刺身包丁は柳葉言うて尖ったやつね、柳とか勝負とかって言いますね。我々勝負とかね、柳の葉っぱみたいやから昔は柳葉言うたけど、あれが大体関西型やな。そうですね。でこれが関東型やな。今はもうあんまりそんな関東関西なくなってるけど、今関東でも勝負使うよな。そうですね。むしろこっちの方が今主流になってるので。そう前はもう東京の方いたらほとんどタコ引きやったんもんね、今もタコ引きなんかほとんどなくなってるよ。今もうネット販売が多いから世界中やもんね。そうですね。国内だけでも、国内だけやったら今はあかんよね。そうですね。国内では売れてないと思う。ほとんど海外って思う。海外ミーティングやと思う。考えると、インターネットやもんな。そうですね、今もう時代がね。だから包丁とかも、なんかいろいろステンレスの材質が出だしたりとか、鋼のホックが使われなくなってきてて、線が多いよな。これもうちの仕事頼まれてるんやけど、これも銀さんやで。あ、そうなんですね。セットちゃうよ。これ全部銀さんの。これ銀さんのみんなダマスカスや。ダマスカスってわかるやろ。わかります。模様の入った。墨流し。そう。全部墨流しやから、どっか海外に行こうかな。そうですね、人気ですもんね。ほんで今、刺身包丁、勝負よりこういう切り付けが多いやな。多いです。柳切り付け。ここ5、6年やで。そうなんですか。5、6年前こんなんほとんどこういうのとかこういうの注文なかったもん。もともと5、6年前よりもっと前から一応あったはあったんですか。あったよ。あったけど、こんなに注文が来だすのが5、6年前。5、6年前で海外で和包丁が人気出てから5、6年前からこの方が刺身包丁より多くなったみたいな。それと銀酸が多くなってるよな。やっぱそうですね、銀酸がすごく多いと思う。銀酸とか V 金とかな。切れ味はもう一つなんやけどな。安き白鋼の2号とか比べたら。研ぐのは大変で、切れ味もう一つやのに、やっぱ錆びないから使う。そうなんですよ。錆びないっていうのがものすごくメリットなので。それでも板川さんは錆びるいうことないやろ、毎日使うから。そうですね。それは鋼の方が研ぎやすいし、鋭い切れ味は安きの鉄の方がええよな。そうですね。そうだ、左利きになった場合値段変わるじゃないですか。
結構難しいんですかね。左は昔から50%増しやで、はい。その理由っていうのはやっぱり違う工程をするから、全然逆やもんな。そうですよね。難しいから時間もかかるし、そうそうそう。っていう感じですよね。僕ら右利きやからな。はい。右利きを左を研ぐんとやっぱり研ぎにくいですよ。はい。だから道具っていうのは刃物だけでなくにどんな道具でも50%高いんか。いろいろ他の道具も何でも。めっちゃ1.5倍ぐらいですね。そう。まあ面倒くさいのとそんなに売れるもんじゃないからどうしてもね。そうですね。高くなる。はい。それも表面仕上げって今多いですよ。多いですね。あれはね、僕らより炭でやってる人の方が綺麗よね。それは僕らやっぱり一日仕事やから2、3枚せんと飽きませんよ。はい。だけど炭の人は一月かかってもええんやから。そうですね。炭でやってる。はい。だからもう待てるよな、綺麗さには。はい。こだわりがね、本当に時間かかってでもそうそう。綺麗にしようとするので。炭でやってる人の表面見たら、すごいなと思う。はい。僕ら完全に負けてる。野村さんはこの仕事して今何年目ぐらいですか？高校出てやから20ちょっと前やな。だから20として80やから60年。はい。64、5年になるよね。うわー、すごい。もともときっかけっていうのは親とか関係ないですか？僕関係ないね。それからね、はい。今刃物やってるこの仕事をやってる人もね、はい。僕ぐらいかな、親がこんな仕事をやってないもん。今やってる人もみんな親がやってたからやってるっていう人ばっかり。はい。僕はもう全然親がやってたわけじゃないんやけど、はい。まあその親戚は親戚やって。はい。で僕ら田舎の方やったから。出身どちらですか？僕は台湾生まれのな、はい。九州育ち。はい。台湾で生まれて、はい。ほんで小学、中学、高校は宮崎。宮崎。そう。おお。ほんで僕ら宮崎の田舎の方やったからね。はい。その頃1クラス50人ぐらいおったよな、今と違って。はい。はい。そんな時代やから1クラスで高校に行ってみたらね、1人とか2人やった、僕らの時。今のことな、全員そうですね。高校行くの当たり前や。はい。僕ら親がやってたわけじゃないから、はい。僕の代からやった。もともと興味はあったんですか？いや、全然九州やからこんな仕事って切れへんよ。はい。切れへんねんけど、親戚で、はい。その大阪の僕修行したとこのおじさんが5年に1回とかはい。田舎に来たからね。はい。ほんでうちに来るかって言われて来て初めて、はい。堺の刃物ってこんなんや。それが18とか19とか。そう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 。だから堺が刃物の産地っていうのも知らんもんな。子供の頃は。はい。で実際してみたら、まあ面白かったというか。全然。全然。全然よね。みんなさ1年ぐらいでやめるよ。僕
僕も多分親戚でなかったらやめてたと思う。やっぱり理由はしんどいからですか？しんどいし、お金もくれへんわな、50年前やから、そんなの。ただ、仕事を教えてもらってる、修行してる、はい絶希望子やね。今で絶希とか言えへんけど、はいそんな時代やから、はい。サラリーマンみたいに急でもないしな。仕事で偉いから務まれへんよね。これもう争いはい終わりから次の工程かな。はい、ありがとうございます。ちなみにその当時はこの砥石ってこういった機械の砥石ってあったんですか？これ山で取れる石や。はい天然砥石。はい。これも人造天然あるやろ。あります。これは天然やね。ほんでこれは人造やね。はい。ほんで僕はね、ここに自分で不況のとこを辞めて初めてやった時に初めてこう人造のこんな砥石ができた。それまで全員これ使ってた。だけど今もこれ使ってるとこって多分全部ないと思う。僕はい初めて聞きました。初めて見ました。もう使えへん、こんなんみんな面倒くさくて、誰も使ってないと思う。誰も使ってないけど包丁のためにはいいので、いやこの方そうですよだけど多分面倒くさいからね、誰も使えへんと思う。野村さんまだ使ってんのとか言われるけど、はい。実際でもこれを作ってるとこもあるってことですよね。作ってる工場があるってことですか？いやもうないよ。もうないですか？もう30年か40年前にもう閉山したよ。ほんで僕も辞めたとこのどっかに残ってるのを探してきてはい。使ってる。そうなんですか？僕の場合はこれも一番最後の工程に使ってるからな。はい。だからだいぶ持ってるな。そうか。こんな荒研ぎしたらもう一つも持てる。はい。そうですね。ただやっぱりそここだわりたいっていうことですもんね。天然で最後。やっぱり最後は面倒くさいけどいいよな。天然使う方。はい。端は中川さんというとこ行ったね。そうです。臨海の。そうですね。あそこ2人でやってた。いえ、今3人。3人もいてんの。はい。熱心みたいの。そうですね。いや、すごくこだわりも持ってて。多分これ中川さんのはい。この生地。中川さんの生地やと思うよ。13やから。はい。13人から中川さんか山塚さんやもんな。山塚さんのんじゃないからね。山塚さんも間に合えへんもんな。そうですね、忙しいですからね。半年ぐらいかかるよな、早くて。もうさっき目叩いたでしょ。はい。もうあれがもう目なくなってる。もうこの本数やっただけでなくなる。また叩かん。へえ。今やってる作業は振ってるかどうかの確認ってことですか？チョークでですかね。チョークでこのチョークがついたところが高いねんな。はい。だからそこを低くするために、これ叩くときにね、そこを多めに叩いて、そこがこう低くなるように調整。よいしょ。
この高い包丁って大体片刃ですよ。はい。片刃やからね、分厚いごっついのほとんど表から今研いでるでしょ。はい。やっぱ表の方にものすごく曲がってくんねんな。はい。牛刀みたいな両刃はね、はい。両方から研ぐからね、はい。曲がったりしないのよ、はいあんまり。だけどこういう片刃は表からばっかりこう磨いて削ったりするからね、はい。どうしても表にこう歪みが出る。研ぐ人がこう裏研ぐ時にね、はい。凸凹があったら綺麗に磨かれへんよ。だからまっすぐして今度裏を綺麗に。なるほど。研ぐそれを歪み取りっていう作業ですね。そうそうそう。歪みとねじれ直しとね、はい。包丁ってプロペラみたいにねじれてんの。それをなちゃんと直しとくかどう。はい。安いとかやったら直してへんよな、ねそうなんですよ。じれたまま。本当にもうそれ見たらすぐ分かって。だからそうなんですよ。やってないんですよね。普通のとこねじれ直し知らんもんな。僕もいろんな人に教えたけどね、はい。ねじれどないして直すんですかって言って、はい。こう見てねじれを見るねんな。はい。ねじれてないか。はい。んでそれが包丁って絶対先が薄くて元の方が厚いからね、はい。同じ大きさじゃないからどうしても多少ねじれてくんねんね。はい。だからそのねじれを絶対直してあげんとあかんねんけどね。はい。それとこの裏のくぼみをねはい。直してあげんと。このくぼみね、はい。裏スキーの。これが元から先まで一緒かどうか。おお。言うてもなかなか直してくれない。ほんでこれがさっきここと同じ厚みしてたでしょ。はい。それをこんなに粗研ぎでこう薄くしてるでしょ。はい。そうすると裏が最初はこう透けてんのね、はい。鍛冶屋さんで来たのは。それをこっちからこう研ぐからね、こっちに戻ってくんの。はい。だから裏がこう鍛冶屋から来た時はこうなってても表研ぐから表に戻って、これがこう裏の隙がなくなるの。だからそれをね鍛冶屋さんもよう考えてね、はい、作ってくれたらいいけど、そんなの考えてないよな。そういうのが分業の悪いとこよね。ここがこうや悪いやんか、これ言うといてやって問屋に言うよな。はい、ほな問屋はそれを伝えてるかどうかが分かる。ああ、確かにそこ分業制の確かに、それよう伝えへんねんな。問屋も自分で研いでないから、はい、説明しにくいやろうし、はい、ほんでそれをあんまりきつく言うと鍛冶屋さん嫌がってな、しないって言われるから。ほんで全然伝わってない。はい、確かにそれ嫌がらんようにな。そうですね、あんまり言うて嫌がったら、はい、もう野村さん他で買うてくださいって言われたら困るから、そこはうまいこと「あ、分かりました」って聞くような人やったらいい仕事しだすよ、はい、それ聞かんような人はな仕事うまくならんよな。はい、この土ではこの曲がってる弓みたいに曲がってるやつを、はい、こう今まっすぐしてんねん。ほんでこれタガネって言うんやけど、はい、これあんまりよそ教えたくないけど、これはねじれを直してんねん。これではねじれは直れへんねん絶対。そうなんですか。金槌では。
金槌で叩いて治るやつはこういうふうに曲がってんのをまっすぐは叩いて直せる、はい、だけどこれがプロペラみたいにこう S 字になったりしてるやろ、はい、これは叩いては治らんやろ。これは絶対タガネ使わんだ。なるほど。だけどこのタガネ使わずにね、人造砥石は金の折りがいいからね、はい、これでこうなってるとこをベーッと削ってしまう。こんな線と、はい、だからそれしたら鋼のなくなるとこがあるよな、はい、この裏に鋼がついてますよ、はい、それをバーッと削るから鋼がなくなる場合があるけど、はい、今はそれはな、鍛冶屋さんの鋼をね厚くしてんねん、はい、だから鋼がなくなるいうことはないと。昔は鋼が細かって、はい、薄かって、はい、それからこんな人造でバッと研ぐとね、あれ鋼がなくなって切れなくなっちゃうんですね、鋼がもうないやっていうのが多かって、はい、今鍛冶屋さんの鋼がね結構厚みつけてくれてるから、はい、それはあんまりないと思うけど。すごい。いや、傷つけるのは僕もちょっと初めて聞きました。普通つけへんよな。はい。ほんでこれ傷つけたらまたこれ取らんとあかんからね。はい。そんな手間かけへんねん。砥石で削ってしまう。ほんでこれね、裏からはこう叩いても割れることはないよ。はい。こう表からこう叩いたら一発で割れるよ。片刃の場合は裏の鋼の方からは少々叩いても割れることはないね、はい、だけど表から叩くと割れるよな、やっぱ表に曲がってるやつはこれでもこう根気を曲げんと仕方ないよな、直さんと。本当はここ金槌でこう叩きたいんやけどな、はい、割ってしまったらね、そうですね、ダメだからこれでこうやらんと。これでも急にキュッと曲げるとこうパチッと割れる時あるけど。ちなみに本焼きの場合だったら、焼きはもう全部これでないとやっぱ衝撃与えたら割れますよね。鋼は割れる可能性あるよな、はい、まあ背中に焼き入れてない乱れの模様で焼きが入ってない部分があるからね、はい、軽くやったら叩いても大丈夫かもわからんけどね、はい、まあ 100% 僕ら叩けへんな、これで直すな、本焼きの場合は。これ全部まっすぐやったのが全部こう表に曲がってるやん。あ、本当だ。全部曲がんねん、表から削っていくから。はいはい、どうも。はい、おはようございます。はいはい。切り付けはどうかな、一本残ってたかな。これまだ銀酸やからね、あんまりこの歪みは出てないけど、はい、普通の鉄の鋼のやつは多分もっと曲がるけどね。まあ鍛冶屋さんにもよるけどね、はい、曲がるとこと。あ、やっぱ違うんですね。全然ちゃうよ。鍛冶屋さんでもよく叩いてくれて、はい、焼き戻しをちゃんとしてくれてたら曲がりは少ないよな。それしてないとこはものすごいよな、曲がりが。だから焼き戻しをどんだけきちっとしてるかどうかよな、鍛冶屋さん、いいか悪いか。はい。してないとこ本当あるみたいですね。それ鉄鍛造したり焼き入れしたら800度とか、はい、真っ赤に焼いてるんやからね、はい、もう鉄は膨張するだけ膨張してますよ、ブーッと、はい、それが自然に冷えて自然に元の状態にこう戻るからね、はい、その時に歪みが出るから、はい、膨張したやつは早く元の鉄の
最初の状態にこう戻しといてあげんとあかん。はい。それをしてないからね、置いてる間に膨張したのがこう戻ってくるから、その時歪みが出やすくなるんでね。それと鍛冶屋さんが叩く時に、はい。この包丁1枚に1000回叩いてるとこと、はい。その倍のね2000回叩いてるとこはまた違うわな。やっぱ叩けば叩くほど鉄がガッて締まってくるから動きにくいよな。はい。叩いてないとこは締まってないから、まあブヨブヨブヨしてるから、やっぱそれ研いでても分かりますか？もう分かる。全然違いますか？もう置いてたら余計分かるよな。へだから同じ鍛冶屋さんでなんでこれ値段こんなん違うのっていうのは、はい。それもあるよな、ちゃんとしてる。それはホームセンターとかスーパー行くようなとこそんなんしてられへんわな、安い。だからそこが値段の違いですよね。そうそう、それがなんでですかって知らん人がな、はい、言うけど、全然違いますからね。全然違う。食べ物でも炭で焼くのとガスでビャーッと焼くのと違いますよ。全然違います。やっぱガスで焼いたらきつく焼くと表面は焦げてんのにね、はい、中まで火が通ってないとか。そうですね。やっぱ炭で焼くとね、そうですね、じわっといくから、はい、中まで、包丁もな炭で焼き入れしてるとことはい、そんなしてそうですね、炭使ってないとこことあるやろ。分かれへんけどな、はい、炭で焼いてます言うけどほんまかなって。そんなんでも全然違うしね、品。だから同じ材料で同じものを作っててももう職人さんで言い悪いってな。はい、そこ中川さんもそここだわってて、炭にも良し悪しあるじゃないですか。コークスとかちゃんと松の炭使ってるかとか、そこでも違い出てくるらしいので。そうだからいい仕事をしたかったらそういうとこからね、はい、腕ももちろん大事やけどな、はい、そういう使うもんな、そうですね、やって一番いい方法で。普通やったらね、鮮度でこの包丁は焼き入るから鮮度で焼いたらいいやっていう人もあればね、はい、同じ鮮度でもね、重油で鮮度とな炭で鮮度ともまた違うやろ、はい、だから科学的には鮮度で焼いたらいいってなってるけど実際は違うねんな、できたものは。はい、ずっとこの場所ですか？いや、修行してる時は10年間違うところで、はい、修行してたよ。自分で始めてからはずっとここ。あ、そうなんですね。ちなみに独立したのが30歳ぐらいの時ですか？実際10年親方のとこにおったから、そうやな、30ぐらいの時。おお。もちろんその時は平屋の掘ったて小屋みたいなのが建ってて、はい、お、そうなんですね。でそこの家のここだけ前をね、はい、潰して、はい、ほんでこの仕事場にしてね、もうそこの今その部屋が一間しかなかった、4畳半。ほんでそこに結婚して家内がタンスとか持ってきたらね、はい、寝るとこがない。ほんでそっからほんで子供ができて机を置くとこもないですよ。はい、だからそっからね、もうむちゃくちゃ仕事したよ。もう、ね、寝らずに休まずに。はい、ほんでね、そっから4年か5年にこれ建て替えて、はい、この家。そうなんですね。すごいな。むちゃくちゃしたよ、やっぱその頃。その頃。もう寝ずに働いてたもん。いやー、体が。そうだ、よく聞くのが、研ぎ職人とかってやっぱその粉粉塵が舞うから研いる時だから、なんか肺を悪くする人が多いみたいな。腎肺にはみんななってるよな。ああ、そうなんですか。実際野村さんは？僕らの腎肺検査したら引っかかるよ。ほんで今みたいにね、どことも集塵器なんか
つけてませんよ昔。うんうんうんだからもうお風呂で鼻こうしてタオルでしたら鼻真っ黒になってたもんね。うん。へもうそのままやもんほこりがえ。な。はい。今はもう集塵器ねつけてるから、はい。そんな鼻まがだ大丈夫なんですね。黒くなるいうことは。ほんでこういう僕らでも念のためにマスク。集塵マスクつけてるからね、はい。今はもうその鼻が黒くなるいうことはないけど昔そんなんやもんな。ああ、そうなんです職ね。人さん。ほんでみんな僕らの年代のもう親の後継いでる人やからもうそのまま工場ありますよ。はい。親が辞めてあとそのまま使ったら僕ら親方のとこ辞めても工場ないやろ。はい。だからそうか、じゃあ一からこれ全部倍ぐらい頑張ったと思うわ。いやみんなよりな。そうですよね。ここを見たらほんで問屋もないですよ。はい。あと鳥じゃないから。はい。これが問屋は探さんとあかん。そうですね。なあじゃあ得意先探すのもそうやで。ほやからもうえ日曜日営業に回んねんで、カバン持って。もう倍どころじゃないですよ。もう10倍ぐらい。ほやから負けん気だけはすごい。人一番あったと思うよ。はい。そうかな。いやすごいですよ。だから僕ら親方のところの子供なんかやったら僕ら朝6時に起きて準備してんのに8時9時頃工場に来てな。ほんでもう晩早くパッと終わるし、はい、なんで同じ仕事してんのにこんなんやってさ口に出されへんけどな。はい。でも絶対やから負けんとこって思ったよな。自分で始めたら。はい。だからまあむちゃくちゃやったと思うよ。とにかく。もともとでもその30とかの独立するつもりではいたんですか？いや独立せんとね、僕ら昔やからでっち修行やからね、はい、給料とかがあれへん。はい。だから結婚しようと思っても食べていかれへんやろ、はい、親方のとこおったら、はい、だから自分で独立せんとしょうないもんな。はい。ああ、なるほど。だから親方はただ仕事を教えて一人前はよなれっていうだけのことやもんね、はい。うちのとこは特にやったんや。そうなんですね。伊野言うてね、うるさいとこやって。はい。伊野っていうの。伊野刃物ってね。あ、伊野刃物さん。昔でよう伊野さんやったら学校やったら東大みたいなもんや。あんなとこで修行してんのっていうぐらい、まあ堺でも一番のとこやったしな。そうなんですね。うるさいとこやった。だから独立する時は楽やったよ。仕事も行っても問屋に行っても「お前どこにおったんや」っていう「あ僕伊野さんに10年いてましたんや」あほんならもう一回持ってこいや。もう見らんでもええねんな、はい、もう伊野っていうの、はい、本当に東大みたいですね。名前通ってるからなあそこで修行したんやったらまあ間違いないすごいっていうな、こう堺の町の中やから、みんな知ってるわな。刃物やったら問屋もどこがランク的にはどこが一番いい、そうですね、悪いとかな。だからその点得意はスッと取れたよな。これがねまっすぐになったんで、はい、これをね今度裏を研ぐのに。今でも伊野刃物ってあるんやで。知らなかったです。あるけどな、僕らも知らんみんな。あ、そうなんですか。もう僕らと一緒にやってた人なんかも、みんな亡くなってるもんな。それの子供か。はい。だから僕ら知らんもんな。僕が辞めてから生まれた人らがもうやってるから。はい。もう行くこともないしな。師匠おらんし。
全国にね伝統工芸の業者がいろいろあるけどね、はい、まだ堺刃物に伝統工芸士が一番まだ仕事は恵まれてるよね。だけど大阪に伝統工芸に指定されてるのは6種あんねん。はい、知ってるかな、岸和田のね桐たんす。知らなかったです。桐たんすなんか嫁入り持っていけへんやろ今から、はい、だから仕事ないやん。はい、それとね大阪仏壇。はい、仏壇なんかでもこんなん売れへんやろあんまり多分。はい、それと欄間ってね、古い家やったら畳の部屋やったら隣と隣の部屋のここに彫刻した襖とかの上に彫刻した板の、なんかが置いてある。それ欄間っていうね。欄間、はい、木でこう彫刻したやつがこう入ってる。それ知らなかった。大阪の伝統工芸品や、こういう伝統工芸品やけど、はい、今の家にそんな欄間なんか作るような家建てへんやで、はい、それからそんな人も仕事ないよな。それからみんな集まったらな「堺はいいね」って言われる。まだ仕事があるだけ。もう日本中伝統産業してる人仕事がない。どこの県に行っても。ほんで刃物の産地って5か所ぐらいあるやろ。そうですね、日本で。関西では兵庫県の三木な。はい、あそこは大工道具やな。はい、播州鍛冶って言われてるやつですね。大工道具とか農工具、の産地やな、同じ刃物で。はい、ほんであと福井県の越前刃物な。はい、竹府とかいうの。はい、それと関な。そうですね。で全国の伝統工芸店とか行くとこう並べんねんな。はい、堺刃物、はい、三木刃物とか。はい、ほんで業者僕らも行ったりしたら喋ってますよ。はい、ほんならみんなね「堺はいいですね」って「堺はメジャーやしな、はい、日本中知ってますやろ、はい、わしら三木はな兵庫県では知られてるけど兵庫県から出たら誰も三木刃物です言っても知りませんねって言うてね、その点は堺は恵まれてるよな。そうですね、どこ行っても言われる。はい、堺はええな。確かに知名度はそうですね。そうお客さんがこう見て回るやん、はい、会場で「あ堺刃物や、はい、三木刃物や」とか見ても「あ堺って刃物の産地ですね」ってお客さんも言うやん。三木なんか見ても「あ三木って刃物か」とかだからみんな着せてもね「はい、堺は羨ましいな」そんな話、はい、そう。今はでも関がな堺より有名だな、牛刀なんかな。そうですね。どんどんやってるし。はい。まあ堺は和包丁やからね。そうですね。向こうは牛刀やからな、大体。そうですね。本当にそれが有名ですからね。竹譜がやっぱり V 金が出だしてから。そうやな。やっぱ片刃の和包丁はやっぱりみんな堺はうまいなって言うけどね、はい、僕ら両刃牛刀見たらやっぱり関とかの方がうまいなと思う。そうなんですね。やっぱうまいことしてるよ。ほんである程度機械化してますよ。はい。堺なんかは和包丁研げ言われてもこれでやるんやもんな、同じように。そうですね。ほやか負けるよ。はい、やっぱ道具が。そ
そらステン系の牛刀と和牛刀やったら切れ味全然ちゃうよな。はい、違います。全然違います。スパッと切れるよな。はい。だから海外で人気あるんや。本当に今っていうか最近特にすごいですからね。それと黒打ち。黒打ち流行ってますね。もう黒打ちばっかりやで。もうスマホで撮れるようになってからもうすぐや。野村さんこんなんどっかで出てるでネットで。それ同じようなもんできますか言うてな。もう昔あんなことなかったのに。いやー時代ですね。ほんで注文する方はもう形関係ないもんな。自分で図面描いてな、こんな形作る方のこと考えてへんもんな。それと我々その鍛冶屋がなかなかできないからね、商売になれへんね。あんまり本焼きしてわかりますやろ。本焼きがほとんど間に合えへんね。鍛冶屋さんが。ほんで困る。ほんで鍛冶屋さん本焼きやるとこが23軒しかないからな。そうですね。もうみんなそこ取り合いしてるから。もう注文でも半年かかってもよかったら注文もらいますけど、先断っとかんとな。半年やったらええ方や。そうですね。いやでも本当にもう手に入らないですからね。手に入る。で包丁が100種類あったら100種類こういう研ぎ棒言うんやけどね、研ぐ時の棒、研ぎ棒言う。全種類ごとに探さんとあかんの。そうか。でそこに釘かなんか釘で留めて、ほんで100種類あってもこれは裏研ぎの棒、あっちで荒研ぎの棒、ここを平磨く棒って1本の包丁にこれ5本いるもんな。いやーすごいな。みんなです。いやーすごい。大きいやろ。8寸は大きいですね。これ実際注文入ってるやつ。そうそう全部ね。もう材料がないからな。あるやつ何でもいいから分けてて、これ7号な。ちょっと小さいわね。いやかっこいいですね。今薄刃の鎌の方がやっぱ主流になってきてるので、もう薄刃なんか出ない。これが柳な。これちょっと刃文の位置だいぶちょっと下目ですね。下目やろ。日本刀みたい。あんまり下目は嫌がるんやけどな。そうですよね。かっこいいけど正直嫌ですよね。そう。でも鍛冶屋さんに言うたら、もうちょっと細くしたら割れるから。そっか、失敗するリスクが。下にしてんねんとか、もうちょっと上にしてや言うて、下に行き過ぎやでって言うんやけど、鍛冶屋のいいままやから仕方ない。そうですね。で、切りつけたの。柳切りつけ。どっちやったかな。柳切り。かっこいい。目切り？目切りいいですね。自分に、うちの名前入れて、うちで売るやつは全部うちの名前入れるよね。そうなんですか。ほんでも川村とかな、川村さんとか問屋さんやったら無印やな。向こうが自分とこの名前か、お客さんの名前入れるからね。僕が直接売るやつは全部目を入れる。
番最初の工程だけはコテを利用したけどね、はい。もうあとは全部もう手で自分で一枚一枚研いでいく。こういうふうにね、裏きれいに。おー、綺麗。こんなんやからな、研ぐ前は。こう裏磨いたので、はい。ここは荒おろしって荒研ぎやったけどね、はい。今度これを刃をもっと薄くしてここのしのぎのラインをきれいに出す。次本研ぎ言うてはい。の工程に入るんだけどね。はい。今そこ先回しの部分ですよ。先回しな。いやー、かっこいい。でこれをこんな綺麗にできる。これでさっきはここをざっと磨いてるだけやからね、はい。今度はもうちゃんと先をこう薄くなるようにね、あきれいに磨き直す。あ。はい。今ここを磨いてるけど、はい。ここをきれいに磨いとかないとここのしのぎってわかるやろ。はい。このしのぎがきれいにビューッと出ないの。この刃に沿ってね、ここをこうしのぎを出さんとあかんでしょ。はい。ここを磨くのを神経使うの。かっこいい。
これがこうなるな。今この刃を薄くするのと、はい、このしのぎをこの刃に沿ってね、ぐーっときれいに出すかっていうのをやってんねんな。人間でも言うよな、しのぎを削るって強調すること。そうですね。ここから来てるの、しのぎを削るな。そうなんですね。これしのぎ。持ってみてもいいですか。今本研ぎっていうことをしてるんで、工程ではな。段階で。ありがとうございます。まだ途中やからね。まだこの洗面でもう一回ここも研ぎ直すけどね。はい。あるとね。はい。お宅なんかこうってこう研ぐときにな。砥石に当たるとことか当たらへんとこ出てくるやろ。あれはここの研ぎが下手くそなして。ひどい時本当にデコボコ。なので。だからもう研ぎが下手なの。そういうの。だから僕よくエクボとかって言うんですけど。エクボがめっちゃあるやつとないやつ。柳葉とかね、こことかね、ここにエクボが出やすい。なんでかいうとここ薄いでしょ。はい。ここは厚いでしょ、はい、だからこう研いだらね、ここが薄い分ね、ここのしのぎが狭く研げんの、はい、ほなこう広くてここが狭かったらかっこ悪いやろ、はい、だからここをやっぱりこの刃に沿ってこう広げんとあかんやろ、はい、ここを広げるためにここを無理にこうやってんの。だからここがポコってエクボがついてる。それからそれはもう仕方ないねけど、はい、なるだけできんようにせんともできんのはしょうがないね。ここの厚みが違うから、はい、ここが同じ厚みやったらね、このしのぎも同じようにこうつくんやけど、はい、ここが薄い分どうしてもこっちが狭くなるね、しのぎ、はい、それを広げるためにどうしてもここで研ぎすぎね。ほんでエクボができる。そうですね、それはしょうがないことですよね。そのしょうがないのをなるだけな、はい、できんようにせんだあかんね。もう多少出るのはやむを得ない。はい、ここをこう研ぎを広げるために、はい、ここで研ぐときにちょっとぐーっとこうひねって工夫するんです。ここがこう広くなるよね。はい。それとここにエクボができてない。ここやろ。ここはね、こことここはもう絶対できやすい。この下の方はやっぱり当てるとこだから。ここはね、ちょっと待ってな、次の工程ね。こう今横で研いでるときはなってないんですよ。はい、これを次の工程ってこうやるやろ。はい、こうやるとここでね、はい、ちょっとここの難病がちょっとここで長く置いとくとここがベッと研げる。ここで手を止めると、はい、そこだけがバッと研げてしまう。はい、それがこの腎臓のよく鉄が降りるけど欠点や。はい、これこう今こう縦に磨いてるでしょ。はい、こう磨くとここで止まんねん。はい、
ずっといくと手を吸ってしまうから、この辺で、ここで。ほんならここをね、こうやる。ほんならここがね、こっちからやるのとここやるので、ここで二重になってしまう。ほやからそこで研ぎすぎる。そこ手加減やね。もうそこはもうね、出るのはやむを得ないね。だからそこを板場さんが研ぐときにこことここのエクボならんようにってやってんねんね。やってても多分僕らのも研いだらなってると思う。そうですね。これ知らない人からしたらクレームで言う人多いんですよ。クレームでここへこんでる、全然砥石に当たらんっていう人が多くて。そうやね。そう。でもやっぱりちゃんと理由説明しないと分かってくれない人が多いので。この腎臓になってからね、はい。それは余計ひどくなってると思う。この天然やったらね、はい。あっちの場合はそれが削れにくいからね、はい、なりにくい。だあから最後はあっちを僕は使うんです。なるほどなるほど。回しまっすぐよな。はい。これは先回りやからここを落とさんとあかんやん。はい。丸。だからあれみたいにはいかん。あれは横やからね、こう動かしてたらいいの。まっすぐやから。これも R がついてるから、同じようにいかん、こうすると。横じゃなしにこうやって、先丸の場合は。これで本当に終わりな。次の工程に。ここ今これ砥石で磨いたとこやからね、これでは目粗いから包丁でこう切り目になってるでしょ、これを今から切りにする。襲撃回ってんかものすごい匂いするよね。これバフの匂い。和風の匂いすごいですね。
で次これ今さっきまっすぐしてたでしょ。はい。ほんなら今またここ薄く本研ぎってしたんで、ここ削った研いでたでしょ。はい。研いだからまたこれがまた元に戻って、またそれなちょっとこっちにまた曲がってるやろ。いや本当ですね。さっきまっすぐしたの。はい。曲がってます。曲がってる。はい。またまっすぐせんといかん。うん。ほんでここさっき研いだけど、これは裏の荒下ろしやった。はい。今度まっすぐしてもう一回ここを今度完全にきれいにまた磨き直し、きれいにビュッと磨いて、はい。でそこからまたこれでここをこう細かくしてだんだん仕上げにいく。うわありがとうございます。それからここからまたやり直し、刻印歪み取りとな。で歪み取ってまっすぐしてからまた次の工程ですね。工程感じ。だから6、7枚を朝からこう研ぐね。はい。ね、仕上げまで行くのにもう5時6時頃なるからな、はい、1日かかるもんな。いやーそうですね、まだ今半分もいってないもんな。はい。でこれでもう裏も今度きれいにきちっと研いで、板場さんが裏押し裏研いだ時刃先がシューッと同じように当たるようにな、はい、裏ピチッとしとかんと、裏がもうきれいに研いでたら2ミリやったら2ミリの広さでスーッといくけどね、はい、裏が悪かったり狭いところへ広くなったり出るやろ。はい、あります。あれ裏の研ぎが悪いとこや。これで傷つけるからまた磨かんとあかんやろ。はい。それからこれはせえへんねん、もうこの段階になると。はい。もうみんなしたら手間やからね。はい。でもしないとちゃんとしたものは作れないと思うんですよね。そうだからこの手仕事っていい仕事しよう思ったらどんだけ手かけるかやな、みんなより。本当にそうですね。だからね、職人さん僕みんなちゃんとしたらいい仕事できると思うね、それを手を抜くだけの話やと思うね、時間かけずにね。はい。だけどちゃんとしたところで修行してなかったらやり方知らんからな。はい。野村さんは料理されます？料理お好きですか？料理全然せえへん。全然しないですか？自分のとこの包丁も使えへんもん。そうなんですね。ちなみにまたもう今後のこととかなんか考えてたりするんですか？いつまで続けるとか。ああ、それな、はい、自分で思ってんね、いつまでやれるかなと思ってね。はい。ほんでもう僕一番年いってるしな。はい。まああと2、3年はできるかなとは思ってんやけど。はい。こればっかりわからんもんな。そうですね。いつどうなるやろ。はい。うん、特先には1年でも長くやってやって言われるけどな、はい、いつまでやれるか。問屋さんなんかはね、自分で職人じゃないからね、はい、1本の注文やったら1本頼む、ほんで僕ところに1本これ研いでて持ってくる。ほんなめんどくさいんやで、1本は1本研ぐのにも言うたようにこんな研ぎ棒を探して1本研いだらもう次のセンターかんやろ、はい、やっぱせめて10本とかね、はい、まとまったら助かるんやけど、そうですね、もう平気でこれ1本だけとか、はい、持ってくるね、だからその職人の嫌さを分かれへんやろ、はい、ほな僕ら職人やからね、はい、
これ1本しかいらんけどね、はい。鍛冶屋さんにもう10本しといてって頼むね。はい。ほんなら9本残ってしまう。はい。ほらそれがたまるやろ。はい。ほらそれどうなんしようかな、うん鍛冶屋さんに1本しかいらんから1本だけでいいっていうのを言いにくいねんな、こっちも職人やから。だから在庫が増えるだけ。はい。だからな、もういるだけしか買わんといかんねんけどな、そこが難しいよな。そうですね。そこはすごく悩みどころですね。そうやね、もうずっとそれを思いながらやってるよ。いつまでできるんかなと、なんか断るわけにいかんやろ、はい、もう何十年も付き合い、はい、本当はもう断ってな自分の商売だけの仕事をしたいんやけど、はい、そうはいかんからな、預かって、問屋さんの預かるやろ、もうきりないもんな。そうですね。だからそれをないつかも問屋にも言わんとあかんねんけどな、もうぼちぼちやめるからもうよそで頼んでそれがもう言いにくいねん。はい。いや難しいところですね。もう今やったらたまる一方やもんな。これ研いでくれ、これ研いでくれとこう持ってくんのがな。はい。うわ、すごい長っ。これはフグ引きやで。フグの、おお。そして裏を砥石にキュッと刃先当てたら裏が綺麗か分かるよな。はい。これ裏がデコボコあるとこれがこう裏が綺麗に砥石にスーッと当たれへんからな。はい。うわ、綺麗だな。これであとはもう天然で、はい、これでもう刃はもう薄くなってるけどね。刃の厚みはもうないけど。そうですね、薄いですね。これを最後天然でもう一回きれいに取るのを。かっこいいですね。この裏付きへこみの、へこみってこの砥石の減り具合によっても変わってきますよね。はい。この大きさでな。そうそうそう。だからだいぶそれでも違ってくるんだな。だから砥石の大きさでここのくぼみが違いますとは通れへんよな。はい。石が小さくあっちみたいなんでそのまま研いだらこんなになる。はい。で石が大きかったらこうなるやろ。はい。それではダメよな。大きくても小さくても同じくぼみをしてあげるとな。はい。この間の野村さんは裏くぼ
好きすぎてたで、今度のあんまりつけてないとかじゃあかんやな、やっぱいつでも一定に人が、はい、だからそれは手加減でな、石が大きいだろうがね、小さい時だろうがこのくぼみは一定してないといかんやな。難しそうですこれはまだ幅狭いからいいけどね、ね。はい、釜薄葉なんか幅広いですよ、はい、ここが。はい、ほんでこれは当たってるとこういう点だけですよ。はい、これで釜薄葉なんかここでね粉したらね、ここ粉になる、はい、幅が広いから。そうですね。ここに水をこいだらここに水が乗るぐらい裏がくぼくなる。だからそれは砥石のせいにでけんからな、だから砥石は大きい時小さい時と一日一日変わるんやからな、だから砥石は変わっても裏の隙は同じようにしといてあげるんだな、でこれをまあ10本やったら10本閉じますや、こんな停止ごとやからね、1本ぐらい10本が10本同じようにできへんねんな、停止ごとやから。いいのもあればちょっと悪い出来もあんねん、その日によっても。でもこれ1本ぐらいこれまずいなと思って、まあいいや、10本の中1本ぐらい分かれへんやろうと思って、そのまま収めるやろ、打ったりするやろ。その悪いのたまたまうるさい板場さんがね買ったらこれ悪いなってなるやん、それ問屋さんにねあれ悪いでって言われたら、それで野村さんこの間の悪いって言われました言ったら、それで評判なくせ1本だけでも、そうですね、その1本で、他は良くてもな、それからそれはできしたらあかんの、もう1本やからええかでは通らんねんな、そこがその職人さんがまあ1本ぐらいいいか、こんなもんにもう売ってしまえっていうのんとな、やっぱあかんこれはとかっていう気持ちよな。いや、そう、本当にそう思います。そこが信用問題。そんな毎日何十年もやってても完璧ってないもんね、自分ではこれでええと思っててももっとうまい上には上がおるかもわからないしね。いや、そう思ってるのがすごく素敵ですよ。だからなんか機会があったらよそのよく見ることよな。見てこれうまいことしたんなとかな、これわしよりうまいやとか言うて盗むしかしょうないな、自分でええと思ってたらな、世の中上の人は何でもうまい人がおるかもわからん。そうですね。ほんで自分でもうちょっとここまでと思ってそこまで返したらまた欲が出てまたもうちょっと次々になるもんね。例えばな野球で3割バッターがな、3割打ったら上等やんか、みんな2割なんぼしか打てへんと思うけど、その人にしたら3割打ったら3割2分3割5分もっとってなるよな。なりますね。きりがないわ、職人もそれと一緒やん、もうここまで到達したらいいかと思うけど、また欲が出んねんな、もうちょっともっとどうにかならんか、もっと上手にならんかってな、終わりがない。いやー、いいな。でも本当に世の中にはそれでも満足しきる人もいるじゃないですか。もう俺はこれでいいとか、そういう人が多い。そう考えたらそこでストップする。そうですね、絶対成長することないので、僕らでもまだまだ全然いいっていうほどじゃない。まだな、うまい人がいっぱいいてるはず。
野村さんの元気の秘訣みたいなのあるんですか？なんか習慣にしてることとか、食事でも何でもいいんですけど。食事はもう絶対決まった時間、朝昼晩絶対。絶対朝昼晩食べるな、ほんでなるだけ一日に何歩かは4、5千歩は歩くように、ウォーキング。ほんでちょっと10年前にちょっと腰痛めたからね、はい。それまでは日曜はいつも15キロか20キロ山登り。へえ。ほんで10年60何本まで10年前までは晩週3回、はい。テニスとバドミントン。もともと運動好きだった方なんですね。そんなことでもない。じっとしてんのが嫌やから、だから家でも言われるよ。はい。ゆっくりしてへんもんな。はい。いや、それがやっぱり秘訣ですよ。秘訣なのかな。はい。絶対ご飯食べてこうテレビとか見てないの、あ、ちょっと歩いてくるわとか、全然普通のいろんなもの。もう何でも好き嫌いがないから、はい。何でも食べるよ、食事は。だから別にサプリも飲んでないしな。そうなんですね。それからなんか特別なんか青汁とかなんかそんなもん全然飲んで、薬も飲まずに、はい医者知らずに、やっぱ貧乏症にできてるからいいんやろね、貧乏やから。やっぱ働かんとな、食べていかれへんっていうのがもともとあるから。贅沢してないやろ。贅沢、糖尿とかもなれへんと贅沢してないし。そうですね、やっぱり糖尿病が一番今多いので、ね、だからその点な、はい、これバフって言うんやけど、はい、これで今まで砥石で研いだだけやから、砥石の目で粗いですや、はい、だからこのバフで目を細かく砥石の目を取ってしまうね、はい、これでこれで砥石の目を取ったら最後は気道当て、はい、気道も境独特やからな。そうですね。だからよそには見せん方がいいと思うわからんけど、今はまあ知ってるやろな。これはまだ気道当てるとこまでは行ってないよ。はい。行ってないけど一応当ててみようか。ありがとうございます。まだ気道の当てる段階までまだまだ時間かかるけど、はい。一応ちょっとこれ杉の木な。杉の木、はい。杉の木をこう自分で木工所の型屋さんでこう丸く木を切ってもらって自分でここに貼り付けてる。貼り付けて、こんなん売ってるわけじゃないからね、はい、作るんですけど、木道も当時からあったんですか？なかった。僕がここ来る頃に初めて、それまで手でこうしてこれの代わり磨いてる。だからこれにこういう混合車をこうつけて、はい、でこうして気道当て。でここも気道当てるし、ここの平、はい、ここも気道当てるの、はい、これを当てるよ、はい、ここはちょっとバフを一工程当ててるからね、はい、多少はこう当てたら綺麗にはなると思う。
まだ目が粗いからね綺麗にはならんけど、こういうふうに。でここも天然を当てて、向こうでバフで天然の目を取ってしまって細かくなったら、ここもこの木戸で、もう全部木戸で最後は仕上げするんですね。全部の面を、ここもここも刃も全部、こういうふうに。すごいな。でこれで綺麗に全部これで当てるよね。バフ当てた後、この後ここで完全な仕上げ言うて化粧よな、化粧するんやけど、それはここをぼかしたり、それは、形だけな。そうですね。あとここで座って狭いからな、このとこでしかできん。ほんでもこんな刃付け屋さんやったらうち狭い方でもないよな。みんなもっと狭いよな。まあもっと狭いところはねありますね。多いよな、家のとこをちょっと改造して。ここにこう正座して、これ最後の合わせ戸やろ、本山の。で、最後の今の刃付けを今の合わせ戸でしてるんですか？これが一番最後最後の、はい。裏押しは僕このそれは腎臓のね、はい、セラミックの、はい。ほんではい、仕上げてね、これ押さえ金言うて、これは柳刃用や、こう曲がって、はい、ほんで薄刃なんかはまっすぐやからね、はい、こういうまっすぐになって、はい、出刃なんかはこう曲がりが大きいでしょ、しのぎが。はい。めっちゃ。だからこれは出刃よ。はい。でいろいろこう押さえ金とあるな。はい。でこれでこれは柳刃やから薄刃と一緒で、ここのしのぎをね、はい、これでこう押さえますね。これでこのしのぎをここ一番合うとこにこう持ってきます。だからさっき本研ぎした時、このしのぎをうまくこれに合うように研いどかんとあかんよね。ああ、なるほど。でないと仕上がった時汚いよな。はい。これでしのぎにピタッと合わせ合ってるはずやねんな。さっき向こうで研いでたしのぎ。はい。でこれをしのぎをきれいにパッと出すために、これも撮影しといてな、はい、これでここのしのぎをこうつけますよ、きれいに。はい、こうつけたら、はい、こういうこれを木戸でね、はい、さっきその周り木戸で一応磨いてるけどね、はい、もっときれいに磨くためにこうして手でこう磨きますね。ちなみにこれは今混合車ですかね。混合車で。で混合車でこうしてきれいに磨きますよ。これまだバフ当ててないから汚いけど、これで一応しのぎがきれいにね、はい、ピュッとつくでしょ。はい、な次この鋼と地金をはっきり見えるようにここにぼかし言うて化粧しますよね。
もうここはもう研ぎより化粧の段階よね、はい、仕上げの。んでこれにぼかしを今度もうなかった。この粉でね、はい、この粉は上引きの香油でこれを粉にしますね、はい、これをパウダーに砕いて、はい、これは天然砥石のパウダー、うん、はい、それを砕いたのがこんなんな。ここもパウダーになってる、細かく、はい、すごい。でこれをパウダーにしたやつで、こういうゴムでね、ゴムでそのぼかし打って色をつけますね。霞研ぎは全部こういうふうに、普通の安いのはショット言って吹きつけでね、はい、コンプレッサーでビュッと吹きつけるけど、はい、これは銀酸やから色つきにくいよ、うん、霞と違う、はい、やることは一緒やけど、これでこう押してね、色をつけていきます。ネズミ色のぼかし。もっと時間かけてこするけどね、はい、これはまだ仕上げしてないから綺麗な色は出えへんけど、はい、一応ぼかしたところとこっちが鋼のところよね。そうですね、さっきとは全然違う、鋼と地金がこうはっきり浮いて出るでしょ、はい、そのために今こうぼかしをしてる、はい、でこれをぼかしをし終わったら、もうあとはもう刃のコバ合わせよな、はい、それはもう板場さんなんかやるのと一緒で、はい、これでこう裏押しするの、こう裏押しして裏をきれいに裏当てたら最後これでな、はい、コバ合わせするよな、こう、はい、板場さんなんかもっとこう寝せるやるけどな、はい、ベタっと。そうですね、我々はまだ売る前やからこう寝てたらここ汚れて汚いから、はい、角度は立ててるけどな、はい、ああそういうこと、こうまだ45度ぐらいの角度を立てて研いでるけど、使う人は多分こうベタっとして研ぐよな。そうですね、うん、でこれでこうやってここ合わせて、はい、で終わり、出来上がり。ありがとうございます。いやすごい美術品ですね。だって化粧も切れ味関係ないじゃないですか。関係ない。でもやっぱり見た目のためにやってるっていうのがすごく本当にもう切れ味とかはもうここに来るまでにできてるから。はい、そうですね。ここはもうこう外観の見た目をきれいにしてるだけの話で。はい。いや本当ありがとうございます。はい、時間かかったんだ嬉しいです。本当にいろいろ聞けてよかったです。はい、ありがとうございました。はい、そういうことで。はい、ではエンディングとなりました。いかがだったでしょうか。最後まで見てくださった方ありがとうございます。今回は研ぎをテーマとして潜入しに行かせていただいたんですけど、なんか昔と今の違いだとか、今がどれだけ恵まれているかとか、そういった時代の変化をすごく感じさせられた取材となりました。僕自身すごくエネルギーをもらって、見ていた方もモチベーション上がったのではないでしょうか。野村さん本当に元気でしたよね。これからもずっと元気でいてほしいなって思います。今回の内容をまとめると、もう元気の秘訣は運動ですってことですね。はい、研ぎ関係ないですね。今回の復習というか、細かい部分というのはまた今後の動画でお話しするかと思います。
そして今後また潜入企画考えております。絵を作ってる場所だったりとか、かっぱ橋とか関とかそういった場所に行く予定ありますので、ぜひチャンネル登録してお待ちいただけたら嬉しく思います。それでは最後にですね、こちら堺駅にある謎のでっかいオブジェで終わりたいと思います。はい、もしこの動画が少しでもいいなと思っていただけたら、ぜひグッドボタンとチャンネル登録よろしくお願いいたします。それではまた次の動画でお会いしましょう。ありがとうございました。かもしれないですね。